とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。皆さん、アドベンチャーハブ、今、どれぐらいまで進んでますか？俺、結構進んでます。動画にはしてないんだけども、タワーね、毎日10周ずつぐらい、もうちょっとしてるかな？ 15 周近く回ってるんで、それでね、ガシガシアドベンチャーハブ上がっちゃいました。で、今日も、上げていきたいと思います。毎日やるんだけども、いい装備は出てないね。あ、1個いい感じの骨のコンボが出たかな。あとは全然ダメダメですね。まあ、今日もちょっと回っていって、最後にどれぐらいまで上がってるのかお見せします。かなり早いですよ。一発目クールダウンなし。お、旋風がついてる。あー、でも衝撃波ついてないな。一番左もよろしくないし、あ、右もそんなに良くないな。あー、ダメだね。ちょっと使いにくいかな。はい。まあ、今日はちょっとね、10周回りまして、いいのが出れば良しとして、まあ、とりあえずタワーじゃないや、アドベンチャーハブのレベルを上げていきましょう。2回目、全然ダメだな。2回目、大外れだわ。うん。いらないな。どうだ、あーっと。悪くないぞ。悪くないぞ、これ。黄金次第。で、最強になる可能性がある。まず、虚無でしょ。で、ポーションバリア、ガードストライク。そうね、アーティファクトシナジーだったら嬉しいかな。旋風か。今使ってるやつの方が強いな。惜しい、惜しい、ほんと惜しい。いやいや、ガードストライクとリフレッシュ、そして虚無、この3つはね、いいんだ。相性すげえいいんだ。惜しかった。次。あーん、この締め具は惜しいな。黄金で衝撃波さん。で、エンチャントにクリティカル旋風があって、一番右なんだよ。一番右が輝きだったら最強だったんだけどな。惜しい。まあ一応持っとこう。いまいちかな。ブロードソード、蝶のクロスボウ、蝶は使えない、虚無もダメ。ブロードソード、虚無はまあ、合うちゃ合うけども、2だもんね。400% か。いやー、使いにくそう。はい、次。よくねえなあ。まあ、火力は出そうだけどね。クリティカルついてて。追い打ちまである。虚無もついてる。火力は出そうだけども使わない。ブロゾー稲妻。いやあ、手数が多くないからね。あんまり合わないかな。稲妻クリティカル、リフレッシュ。重力あたりか。強固なやつも、クールダウンなし。ダメだね。はい。もう少しか。次。今日やたら締め具が出るな。でも、ちょっと、どうなんだろうな。虚無、クリティカル、雷、旋風。まあ、輝きにしてもいいって感じか。でも、旋風は絶対欲しいからね。これは、ちょっと使いにくいかな。まあ、すごい攻撃的ではあるけどね。まあ、良くないかな。もともとラギッドあんま好きじゃないんだ。使いません。強固も、もともとポーションバリアがついてるっていうのが嫌なんだな。あと見た目も好きじゃない。はい、クールダウンなし。呪いの斧。なるほど。惜しいね。黄金のところで、輝き3だったらよかったんだけどね。輝き3だったらば、まあ、旋風、衝撃波、
クリティカルもしくは雷で、あ、これ良かったんだけどな。輝き2か、惜しい惜しいよ。緑のローブ、いやー、いらんな。無謀ついてるから、まず俺はちょっと使いにくいかな。氷の牙、あ、回復が厳しいね。グレートアックスブレード、微妙かな。ちょっといいのが出てきませんね。ラスト、おお、あー、でも違うんだ。ポーションバリアがついてないんだ、これ。クールダウンもない、ダメです。ファイアブランドもまあ使わないかな。ダイヤモンドのツルハシ、あー、まあまあまあ、あ、でも、うん、輝き1か。むしろそうか、釣り竿の時は輝きはそんなに発動しないからつかなくてもいいのか。まあ衝撃波、旋風、ガードストライクぐらいか。悪くはないぐらいかな。これにしとくか。はい、それでは戻ってきました、アドベンチャーハブ。ここまで行ってます。で、今回ので40が解放されましたね。早くないですか。いや、早い人もう全部解放してたりするのかな。うん、あと10だね。あと10解放したら終わりです。あとおそらく2日もあれば終わるんではないでしょうか。うん、欲しいのはこれあたり欲しいね。意気込み満タン。そしてこのキラキラしたやつも欲しいし、このマントも欲しいところです。うん、あと2日ぐらいで多分ねクリアできそうなので頑張っていきます。まあ皆さんもね、今回タワーシーズン8攻略しやすくなってます。ぜひ周回してアドベンチャーハブ解放してみてはいかがですか。タワーは本当にね解放しやすいです。ではまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。